日本が開発している電磁砲が、ついに完成間近みたいだよ。ずっと心待ちにしていたレールガンが、ついに完成するんだね。専守防衛を是としている日本だからこその弱点は、敵の迎撃能力だからな。その能力の向上が期待されるレールガンの開発がもう少し、あと一歩の距離まで来ているってわけだ。そうだね。さて今回は、このレールガン開発について、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2022年5月4日、あるテレビ番組内で防衛装備庁がゲームチェンジャーとして、開発中のレールガンと高出力マイクロ波照射装置について初めてテレビ画面内で紹介したと伝えたよ。この極超音速ミサイルというのは、マッハ5以上の超音速で弾が、ターゲットに突入するだけではなく、不規則な動きで飛行するものもあるんだ。だから、現在のミサイル防空システムでは探知も迎撃も難しいとされているってわけ。進路が予測できないから、防御も難しいということなんだろうね。番組内では、ロシアが開発した極超音速ミサイルキンジャールの映像を、紹介しているんだけど、このキンジャールは航空機から発射が可能な空対地型ミサイルなんだ。このウクライナ侵攻で一躍有名になった武器の一つでもあるよな。極超音速ミサイルキンジャールの性能について紹介していくと、飛翔体単体でも 2000km 以上の航続距離があり、最高速度はマッハ10以上に到達するんだって。また、飛行しながら回避運動もできるし、通常弾頭だけでなく核弾頭も搭載できるのではと囁かれているんだ。数字だけ見ても、いかにすごい武器かがわかるね。ロシアが誇るツポレフ 22M3 爆撃機もしくはミグ 31K 迎撃機などにも搭載して、地上のターゲットに発射できる空中発射弾道ミサイルってわけだね。このキンジャールは3月19日、ウクライナ西部イワノフランキフスクの、ウクライナ軍地下弾薬庫攻撃に使用されたと見られているよ。ロシアでは、各種の大陸間弾道弾ミサイルに搭載して発射できる極超音速滑空体、アバンガルドがすでに開発済みで、配備も行われているのではないかと推測されているぜ。アバンガルドは発射後に大陸間弾道弾ミサイル本体から分離し、加速するとマッハ20以上の極超音速で飛行すると言われているな。ほとんど全てのミサイル防衛システムも避けられるだけでなく、突破できる高い能力も持つと見られていて、現在日本やアメリカが備えている。弾道ミサイル防空システムではこれらの迎撃は不可能だろうと見られているみたい。ロシアだけでなく、中国も極超音速ミサイルの開発では日本より先行しているよ。極超音速滑空体 HGV-DFZF が開発済みで、これはアバンガルドと同様弾道ミサイルなどで、発射された後に分離してマッハ5で飛行、敵のミサイル防空網を突破すると言われているんだ。また、毎月のように弾道ミサイルらしき飛翔体を発射し続けている北朝鮮だけど、極超音速滑空体の開発に成功したとされていて、2021年9月に発射した火星8と2022年に発射した火星15などもその仲間と思われるよ。それにしても、国民が貧困にあえいでいるとか、痩せ細った子供の姿などが、映像に流れたのは10年ぐらい前のはずだし、最近は新型コロナウイルスが蔓延したと騒ぎになっているこの国に、ICBM 大陸間弾道弾ミサイルを作れるほどの資金と国力があることが不思議でならないよな。コロナウイルス罹患者を自宅に閉じ込めて死なせたという噂もあったほどだもんね。その一方で、最新兵器を開発するとは、中国やあるいは、ロシアの金が流れ込んでいるとしても、あまりにも不可解すぎると感じるぜ。隣国でありながら、国民の生活をはじめ、政府が何を考えているのかがわからない北朝鮮。主体思想の主体はキム・ジョンイルとも言われていて、二代目がキム・ジョンイル、三代目のキム・ジョンウンまで引き継がれている現在、かつてないほどミサイルの開発に勤しんでいる印象だね。そんな北朝鮮にも法と規則が存在しているということで、実質北朝鮮を動かしているのは労働党唯一思想10大原則とのこと。北朝鮮の国民は、10大原則を体に刻み込まれるまで暗記していて、すべての生活の基準をこの原則に基づいたものにしなければならないんだって。つまり、小さい頃からこういった教育を受けてきた北朝鮮の国民にとって、この法と規則は何の疑問も浮かばない、当たり前のことってわけだな。反乱が起きることもなく、無念に処罰を受けてもそれが至極当然だと受け入れるらしいぜ。そういった国民を生み出し続けている北朝鮮だからこそ、強行突破するロシアと気が合うということなのかも。さて、こういった極超音速ミサイルには、弾道ミサイル迎撃用のミサイルでも全く届かないそうだよ。また戦域高高度防衛ミサイルでも、極超音速滑空体が滑空広範では、高度が下がるから、対応できない範囲が広くなってしまうそうで。つまり、攻撃されてしまうということになるんだ。防空兵器はどうかというと、極超音速滑空体が飛翔途中なら、
迎撃は一部には対応できるんだけど、穴が多くなるから。現在アメリカで開発計画が始まっている極超音速兵器迎撃ミサイルが必要と考えられているね。開発が急務ということだね。そうした状況下で、防衛省はレールガンをこう言った。極超音速兵器の迎撃用兵器とみなして、研究開発を進めているところなんだ。レールガンというのは、電磁力によって、弾体を高速で飛ばすもので、いわば電磁砲とも表現すべきものだね。陸上装備研究所でレールガンの開発を進めているんだけど、その試作品サイズは砲身重量約8トン、砲身長さ6メートル。弾丸は小さく人の手で持ち運べる大きさなんだって。ダーツの矢のような形状をしているようで、発射実験では、火薬を使う従来の各種砲よりも圧倒的に高速で、これまでのところ秒速2297メートル約マッハ7という記録を叩き出しているぜ。小さい弾体だけど、マッハ7の極超音速でターゲットを捕捉し、命中すると強大な威力を発揮すると言われているよ。迎撃ミサイルでは落とせないとされる。極超音速ミサイルの迎撃兵器として大きな期待が寄せられているってわけ。ただここでちょっとしたネックがあり、発射時に膨大な電力が必要になるので、艦艇や航空機から発射するのは難しいと思われるんだ。発電機を積み込むわけにはいかないからね。このあたりが難しいところだと思うよ。だからこそ、大容量の電源装置を小型にすることが求められるな。幸いなことに、日本はその方面の技術では世界で、トップクラスと考えられているから、早期に実用化できると期待されているぜ。ここで、もう一つの存在があり、極超音速ミサイルとともに、新たな脅威として考えられている無人航空機ドローンについて、日本では、農作業で除草剤を散布したり、地図用の観測に使用したり、観光用の写真撮影などに大いに活用されていることはすでに知っているよね。戦時にターゲットに突入して攻撃する自爆型ドローンというものがあり、この脅威は以前から話題になっていたんだけど、ロシアのウクライナ侵略において、ウクライナ軍が様々な種類のドローンを効率的に使用してロシア軍の代替戦術群に大きな損害を与えたというよ。こうした実証拠があるからこそ、無人航空機の脅威については、改めて世界中が注目していると言ってよいだろうな。ロシアのウクライナ侵攻で注目された兵器は他にもあり、ウクライナ軍が使用し、大きな戦果を上げたトルコ製のバイラクタル TB にもドローンだけど、偵察攻撃任務ができて、回収すれば再度使えるドローンも注目されたね。兵器であっても、リサイクル可能なドローンというわけだね。ウクライナ軍は、民生用ドローンを数多く使用してロシア軍の位置を読み切った上で、アメリカから提供された歩兵携帯用の対戦車ミサイルジェベリンなどで、ロシア軍戦車や、装甲車両を撃破していて、他にも自爆型ドローンも使用しているみたい。戦争にも欠かせなくなってきているドローンの存在だが、今後も性能精密なドローンの開発が期待できるな。こういった戦訓から読み取れることは、自分でのドローン運用を学ぶだけではなく、敵のドローンへの対策が必須であるということだと思うぜ。防衛装備庁の次世代装備研究所電子対処研究部では、敵のドローンを無力化して行動不能にする高出力マイクロ波照射装置の研究を進めているというよ。このマイクロ波とは電子レンジで使用される電波で、これを応用して強力なマイクロ波をビーム状に照射することによって、ドローン内部の電子制御システムを故障させるのが高出力マイクロ波照射装置ってわけ。小型ドローンはレーダーで発見しにくいから、飛来予測を立てることは難しいとされているよ。数多くの敵が攻撃する、いわゆる飽和攻撃をかけられた場合の対処は非常に困難となるね。経済的にもドローンは安くなっているから、安いドローンを巨額経費をかけて製造した対空ミサイルで撃墜するのはもったいないんだ。つまり、コスパが非常に悪いというわけだね。戦時中は軍事費用がかなりかかると言われているから、もし削減できるようであればこのあたりを削ることができれば、勝機もありそうな気がするな。高出力マイクロ波照射装置は、高速でターゲットを捉え命中率も高く、照射の方向変更も簡単だし、飽和攻撃への対処能力も高いとされていて、おまけに弾数の制約はないんだ。電力消費にかかる経費だけだから、コスパも良いということだね。こういったメリットも含め、ドローン対策兵器として期待を集めていて、防衛省は2023年度に、71億円の予算を計上、5年先をめどとして施策を開始するみたい。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録よろしくね。